はい、こんにちは。今日はですね、ちょっと調整時間の話っていうのをしておきたいなと思って、撮っています。例えば古典とかですね、それから鎌滝の現場、巻釜のね、鎌滝の現場なんかにこう知らない、見に来てくれた方とかが、友達とかね、来た時によく聞かれるのが、何時間ぐらい炊くのとか、巻釜だったら、何日ぐらい炊くのみたいなことを聞かれます。で、私がですね、いろいろこうその教えに行ってて、たまにこうスポットでこう子供相手にやったりする時があるんですけど、お母さんたちもですね、やっぱこういうの聞かれるんですけど、最近ちょっとひどいっていうか、そのと思ったのは、今日持って帰れますかっていう方が、一人二人じゃないですね、結構いらっしゃいます。で、焼き物がそのどうやってできているのかっていうのを、みんなもう知らないんだなって感じることがよくあります。で、それから調整時間なんですけど、短ければいいっていうこともありませんし、長ければ逆にいいのかって言ったら、それもちょっと違うわけなんですよね。で、ちょっとざっくりですけど、その辺のお話ができたらいいと思います。ちょっと書きますね。で、まず素焼きですね。素焼きの時なんですが、通常は、800度です。通常800度です。この800度の根拠って話は、また粘土の話かなんかするときにやりたいと思うんですけど、通常800度です。もう800度って覚えればいいと思います、陶器の場合は。で、これにこういう格好で、800度ここだとしたら、ここへ持っていきたいわけなんですけど、ここの、タイムですね、タイムどんだけ時間取ればいいのかっていうことなんですが、この素焼きに関してはね、とにかく 急熱をかけちゃいけない、急上昇させてはいけないっていうのがお約束ですね。で、もちろんその釜炊きっていうか、その焼いてもらったことある方は経験がね、あると思うんですけど、途中でバーンってこう割れちゃうってことがありますね。で、それはやっぱりその、もしかしたらもうちょっと長めに、本当は乾燥させるのが一番いいんですけど、もうちょっと長めにゆっくりやってれば割れなかったかもしれないと言えます。で、普通はですね、通常の場合はやっぱここ8時間は取りますね。はい。でもやっぱ大事な温度っていうのがありまして、やっぱりここはなるべく寝た方がいいわけですよね。ここでこうグイッと上げて、こういうわけにはちょっといかないわけです。で、これはもう、大体私がその教えに行ってるところはこう教えて、電気炉で制御があるので、8時間、800度っていう入力をしてます。それで当然1時間100度っていうことになるんですが、焼き物の場合ですね、最低それぐらいのペースがいいんじゃないかと思います。で、この本焼きですね、本焼きなんですが、本焼きですと今度はですね、例えばよく、一般的に多いのは1250前後だと思うんですが、このカーブを、ここで多少は練らすとして、練らすのはキープですね、最後キープするとして、私個人がですね、今までどうしてたかっていうと、結構僕は釜任せに炊くんですよ。で、もう無理にガンガン上げないで、ガス圧をいじるのもそんな回数多くはないんですね。で、慌ててもしょうがないっていうのがあるので、大体私は、この時間としては、炊き方によりますけど、16から17時間ぐらいでやってます。で、決してこれがね、ベストっていうことではなくて、自然と炊いたらこれぐらいで収まってきたっていうことなんですよ。で、本焼きの場合はですね、こう900度ぐらいから、この間ですね、大体1100前後まで、還元かける場合はここで還元をかけます。で、大事なのはですね、この辺はもう一回素焼きして通ってる温度なので、この段階ですね、この段階で、また釉薬がだんだん溶けていくんだけど、溶けかけてるけど、その釜の中のガスの影響も受けますよっていう温度域
なんですよ。ですからここをですね、なるべくゆっくり通った方がいい。それに実際釜の方もここを急ごうと思ってもなかなか上がらない温度域でもあるんです。ですからここを長めに、還元の場合ですね、これも人によって違います。私個人ですよ、私個人の仕事の中では、大体僕はもう 5,6 時間はかけてるというよりかかってますね、でそれぐらいかけて、まあ、最後、まあ、僕の、これまで作ってたものは最後また酸化っていうか還元をもう弱めて戻して終わりっていう形なんですけど、まあ、こういう炊き方をしてます。でまあそうですね、まあ、いろんな方がいろんなことやってると思うんですが、決してですねここを短くするっていう人はいないんですよ。やっぱあるプロの方はここから最後まで、まあ、その時期なんですけど最後まで還元状態で最低9時間取ってるそうです。でそれからまあ私の友人なんかは還元で落とす、つまり除霊をかけるわけですね。つまりこう普通はここで、はい終了で、あとは勝手に下がっていくだけなんですけど、まあ、除霊というのはここもですね、この部分も、まだ火がついていて、まだしっかりコントロールをしてる状態ということです。でこのようにこういろんなねやり方があるんですが、まあ大体その今までですね何万年とか、まあ、何万年ってことはないかもしれないけど、その土の状態で、ね、粘土の状態でいたものをですね、その焼いてこれからまた破損されない限りはずっと残っていくものですから、この時間を短くして得るメリットってありますか？ないでしょ。ここで得るメリットって言ったら時間と、まあ、調整代金がちょっと安くなるっていうことぐらいですよ。で調整代金安くなるって半額にはなりませんので、やっぱその辺のですね、やっぱ何が大事って、やっぱ釜炊きが一番大事なので、ここはやっぱケチってもね僕は意味がないと。で巻き釜なんですけど、穴釜で灰かぶりとかいうのがあります。で私の先輩のところに昔はよく手伝いに行ってたんですけど、そこは、1週間最低炊いてました。でそれもやっぱりどの温度を長くするかっていうことなんですよ。で灰かぶりっていうのは、あちょっと緩いかな、灰かぶりっていうのはやっぱこの高いこの温度域をキープしとかないとかかった灰が溶けないんですね。ですからその灰かぶりを作るにはこの温度域をずっと頑張って引っ張っていかないといけない。でそのために例えば1週間とかやるわけです。で中にはもちろん短い人もいます。短い人っていうか釜がちっちゃかったりね、その取るものが灰かぶりじゃなくて釉薬ものだったらまあ2日とか3日で終わる場合もあります。でそれもですね、ちゃんと理解した上で決めていかないと、その長ければいいのかって言ったらこれもまた微妙に違う部分もあると思いますので、まあ、この辺のですね考え方ですね、私が今までいろいろやってきたり見てきた中で短くていいことってあんまりないと思います。ただですね、これはちょっとおまけの話なんですけど、実は例外があるんですね。で今マイクロウェーブの電気炉があります。でこれなかなかその皆さんも見たことないと思いますし、僕は現物は見たんですけど、その稼働してるのは見たことないんですよ。でこれはどういうことかっていうと、通常の焼き物というのはこう器があったらこの表面から熱が加わっていきます。で粘土っていうかね、その生地とかですね、そういうものってなかなか熱を通さない性質があるんです。でこう表面からだんだん反応していって中の方へっていう熱が加わるんですが、マイクロウェーブっていうのはもう分かりやすく言ったら電子レンジの仕組みですよね。このマイクロウェーブは、今度逆にですね、マイクロウェーブがこう出ますので、この、中から加熱されていきます。でこの加熱の仕方だと今までゆっくりやんなきゃっていう温度域もですね、結構さーっと早くいけるそうです。でまあちょっと今はですね、実用化されてるんですけど、まあちょっとかなり高価な設備になるので
あんま焼き物の世界で、焼き物っていうかその陶芸家が使ってるっていうのは僕はまだ聞いたことがありません。でもやっぱこれからですね、まあ、10年、20年経ったら、もしかしたらこっちが一般的になってる可能性もあります。ただですね、もう肝は外から加熱するのと中から加熱するこの違いですね。で、あの色味をね、その薪窯とかガス窯で焼くとき入れます。で、薪窯だったら例えば引き出して冷ました後に、まあ、色も見ますけど、結構ね、こうパキッと割ってこう断面どうなってるかなって見るんですよ。で、その時にやっぱりこう慌ててあげちゃうとこうムラができるんですよね。この焼き物のこの断面がこういうふうにこう、この辺まだそうでもないですせっていうこう色していることがあります。で、やっぱゆっくり長く炊くほどこういう部分はなくなっていくので、やっぱあのなんていうかな、これやっぱその寿命というか、やっぱ ある日突然こうパカッと割れるとかですね、そういうことがやっぱ骨董品に少ないのはゆっくり焼かれてたからだと私個人はちょっと考えます。で、とにかく早くやっていいことは一つもないという仕事なので、ゆっくりですねやった方がいいと思います。まあですね、この辺の話もまた、他の先のねこともやっていきたいんですが、また全部関連してますので、また原料とか釉薬の話でもついていきたいと思います。どうもありがとうございました。